ES 添削ならキャリエモン。こんにちは、ヒロさんチャンネルのひろきです。本日は就職先として人気の SIR 業界を解説していきます。 SIR 業界に興味がある方はぜひ最後まで見ていただければと思います。今回は全体像、業界の説明、最新の動向、よくある SIR の面接で落ちるポイント、代表的な企業の年収、こちらの5つを紹介していきます。それではまず最初に全体像からチェックしていきましょう。まず代表的な SIR 世界大手の企業はこちらです。アクセンチュア、IBM、DXC テクノロジー、国内メーカー系、富士通、日立、NEC、国内ユーザー系、NTT データ、NRI、CTC、SCS 系、独立系、TIS、大塚商会、富士ソフト。今回は SIR 業界全体の話をしていくので、個別企業の解説はまた別の動画で行っていきます。それでは続いて業界の説明に入っていきます。先ほどご紹介したような大手の企業が行っている業務、どんなことやってるのかというと、戦略設計であったりとか設計であったりといった上流工程と言われるような業務を行っていることが多いです。実際のシステムを製造する、開発する、そういった工程であったり、作った後のシステムを運用保守する、そういった業務は下請けの会社が行っていることが多いです。日本国内は慢性的なエンジニア不足に陥っています。そのため下請け、孫請けになる企業に負荷がかかることが多く、ディスマッチで残業がめちゃくちゃ多い、本当にブラックな業界だみたいな風に言われてしまうのは、こういった構造的な問題があります。しかし近年では IT 業界、 SIR 業界でも働き方改革が進んでいて、以前のような過度の残業は減っていると言われています。続いては SIR でよく言われる何々系という、その言葉について解説していこうと思います。ユーザー系とは大手企業のシステム部門が独立して出来上がっていることが多いです。そのため基本的には親会社の受託開発、これが中心となります。例えば NTT データは NTT が親会社、 NRI は野村証券が親会社となるので、安定的に案件が供給されたり、バックボーンが強いこともあって、会社としても安定感があります。一方で独立系は親会社に縛られずに柔軟な経営ができるという点はメリットではありますが、その一方で競争にさらされるためコスト勝負になってしまう、そういった状況に陥ることもあります。ユーザー系と比較すると競合と比較されてしまうので、その結果コストを下げてほしい、そういった依頼を強く受けることもあります。メーカー系はハードウェアのシステム部門が独立しています。そのため親会社のハードウェアと組み合わせたサービス提供を行うことが多いです。デメリットとしては、親会社の強みがあるハードウェアの領域、そういった場合にはすごく大きな価値提供ができる一方で、親会社があまり強くないよという分野の場合には強みを発揮できないので、そういった親会社の強み弱みに依存してしまうという部分が挙げられます。それでは次に簡単に SIR 業界の動向について見ていきましょう。現在 SIR 業界は9期連続で成長しています。2028年には11兆6010億円規模まで業界が成長すると言われているので、ネットではオワコンじゃないかと言われたりすることもありますが、成長産業と言えます。なぜ SIR 業界がオワコンと言われているのか、その大きな理由はインフラ基盤やサービスのクラウド化が進んでいるという点にあります。クラウドを簡単に説明すると、ユーザーがインフラ基盤やサービス自体を自前で持たなくても、インターネットを通じてサービスを必要な時に必要な分だけ利用できる、そういった形態を指します。その逆をオンプレミスと言います。オンプレミスは企業で利用しているシステム構築に必要なサーバー機器などを顧客が導入し運用することを言います。この2つの違いはぜひ覚えておきましょう。クラウドは必要な分だけ利用し、それに対して費用を払うので、オンプレミスよりも安価に導入できますし楽になります。だからオンプレミスはオワコン、そしてオンプレミスの導入をメインに進めている SIR もオワコンなんじゃないか、そのように言われます。ただ国民の生活を支えているような大企業が提供しているサービス、それは未だにオンプレミスが中心となっているのが実態です。そのためまだまだ SIR の需要がなくなることはありません。例えばみずほ銀行の ATM のシステムは分かりやすい例になります。みずほ銀行の ATM は日立製作所が主要ベンダーとなって開発しています。そのサービスを使い続けられるように保守メンテナンスしているのも日立製作所となります。
このような大規模案件を SIR が担っていく、そういった形はこれからもすぐには崩れるものではないので、そういった点を考えると今後も SIR の需要は長くあり続けると言えると思います。また大事なことはクラウドなのかオンプレミスなのかというところだけではなくて、顧客の課題に合わせてクラウドなのかオンプレミスなのか、そのどちらがいいのかっていうのを考えたり、両方を組み合わせて顧客の課題を解決する、そういった本質的な能力を持っていることが重要になります。そう考えると SIR は今まで超大手企業の主要システムを戦略面から考えてシステムを作り上げて運用していく、そういった経験を積んできたという実績があります。その強みはクラウドがメインに使われるようになったとしても必要とされるものなので、今後も高い需要があると考えられます。就活キャリアの悩みを無料匿名でプロに相談できるのはキャリエモン。では続いては SIR の面接でよくある落ちるパターン、これを紹介しようと思います。 SIR を目指している人はこれから私がお伝えすること、それを話すと面接で落ちる可能性がぐっと高くなってしまうのでご注意ください。まず一つ目のよくある落ちるパターンは IT を通じて人を幸せにしたい、これが良くないです。めちゃくちゃ SIR 目指す人の多い志望動機とか就活軸だったりするんですけれども、 SIR とか IT 業界を目指している人の中でこれを思ってない人って一人もいないんですね。ほとんどの人が思ってることを私もそれがやりたいんですって言ったとして、トップ 1% に入れるのかというと難しくなってしまうので、 IT を通じて幸せにするということは大前提として、それをもう1段階2段階掘り下げた部分を志望動機だったり就活軸として伝えると良いと思います。これと近しい理由で社会貢献性が高いから SIR がいいです。これも同じような理由でやめておいた方が良いです。その他の理由として挙げられるものが、世の中を IT の力で便利にしたいんです、だから SIR がいいんです、こういった理由を言う方もいますが、これも少し危険だったりします。これはどういうことかというと、 SIR という業態の構造的な問題が理由として挙げられるんですけれども、 SIR が今まで作ってきた大規模システムっていうのは、先ほどもお伝えしたみたいなオンプレミス型のシステムであるっていうのが多いんですね。それって生産性高いんですかっていうと、自社でちゃんと管理とか保守とかをやり続けなきゃいけないんで、クラウド型と比べるとコストがめちゃくちゃかかってしまうという構造があります。コストがかかってしまうのはなんでかっていうと、保守とかするのにエンジニアがたくさんいるからなんですけれども、日本ってエンジニアたくさんいるんですかっていうと全然足りてないよねっていうのが今起こってる問題で、その足りてないエンジニアをクラウド化できてない古いシステムのために割いてしまってるっていうのが今社会的にロスを生んでるよねっていう風に見られてます。じゃあそれをクラウド化、じゃあガチャッとしようぜっていうとあんまりならなくて、なぜかというとそのレガシーシステムを使い続けてもらう、それが SIR にとってのお金儲けの重要な手段だったりするんですね。そういったビジネス的な構造がある中で、世の中を便利にしたいんです、もっともっと IT で生産性上げたいんですっていう風な強いピュアな思いを持って SIR という中に入って、そのリアルを見るとどう思うかっていうことを面接官が想像すると、それだったら SIR で開発とか SIR の仕事をやるよりも自社でそういったプロダクト持ってるところに行った方が本当にやりたいこと叶うんじゃないのかな、そういうことを SIR の中の人からすると感じさせてしまう理由になるので、伝えるときにはちょっと工夫が必要になるんじゃないかなと思います。続いての落ちるパターンは、こうこうこういう課題を解決するために便利なシステムを作りたい、それを伝えるっていうのは結構リスクが高いです。それはなぜかというと、 SIR の仕事って自分が感じる課題を解決するためのシステムを作るわけではなくて、お客さんがこういうのを作ってほしい、こういう課題を解決したいからどうしたらいいんだというふうにお客さんの求めるものに対して作っていく、それが SIR の仕事になります。自分が作りたいものを作るんだ、そういった思いが強すぎると、お客様に対して納品するシステムを作るという業態の SIR とあまりマッチしないんじゃないかなというふうに思われてしまうリスクがあるので、その点ご注意いただけると良いと思います。続いてのよくある落ちる理由は、最先端の業界の技術に触れたいからみたいな理由もあまり良くなかったりします。もちろん SIR の持ってる技術の中では最先端のものだったり AI だったりだとかクラウドだったりとか最新の技術に触れる、そういうことができる領域っていうのももちろんあります。でも一方で昔ながらの継ぎはぎで作ってるシステム、これをどうにか運用して動かし続けなきゃいけないんだっていうような、最先端とは決して言えないような技術領域に
関わって働いていくこともあるんです。自分がどっちの方に行けるのか選ぶ権利っていうのは、特に若手でスキルだったり経験実績がない頃には選ぶことができないので、そういった状況があることを知ってる採用担当者からすると、うちだと最先端じゃないプロジェクト配属されるかもしれないから、それならミスマッチになるかもな、こんなイメージを持たれてしまうリスクがあるので要注意です。もう一つよくある落ちるパターンが、プログラミングとか IT の勉強をしていないという方です。 IT のことすごく興味があるんで、それをどんどん学んでお客さんに価値貢献したいんですみたいなことを言ったとして、じゃあ実際今何やってるんですかと言われた時に、特に何もやっていないみたいな状態だと、本気で目指してる人なのかな、どうなんだろう、そういう風に疑われてしまいます。なので SIR を目指す方は、それがエンジニアの領域じゃなかったとしても IT に関する知識絶対必要になるので、プログラミングの学習を始めていただければと思います。では最後に、今日の動画で名前を出した企業の年収を見ていきましょう。それはこちらです。見ていただければ分かるように、大手 SIR の年収は非常に高いです。またお伝えしているように、伸びている IT の領域っていうところもあって、非常に人気の業界になるので、 SIR 業界目指す方はしっかりと業界研究、面接対策した上で臨んでいただければと思います。就活キャリアの悩みを何でも無料で解決できるキャリエモン、この動画が皆さんの就職活動のお役に立てていれば嬉しいです。最後まで見ていただきありがとうございました。